Isn't that the place to start? Someday you will be stronger than you are now, but you will not know everything. And when the water's spilling over the bow, you'll still have me in the wings. You gotta get up to get down, kid. Gotta get down to get up again. You gotta get up to get down, kid. You gotta get down to get up again. みーちゃん、ただいま。ありがとう。くーも、ただいま。ただいま、はい、はいはいはい、ただいま。とっちゃんはいた。とっちゃん、ただいま。眠たかったね。ただいま。みなさん、こんにちは。ほんと猫のみーです。いつもご視聴いただきありがとうございます。あー、いてててて、くー、こう痛い、うん、痛いよ、噛んだら。クーが今すごい元気モードになってて、あば、ちょっとガサゴソうるさいかもしれないんですけどね、はいはい、うん、すごい元気に遊び回って。とっちゃんは知らんぷりして寝てるんですけど、メロがずっと様子見てたり、あとはクーがはしゃぎすぎてめっちゃんに突進してしまうことがあるんですよ。そしたらもうめっちゃんをすかさずもう猫パンチしてますね、パンパンって。それがちょっと面白くていつもやれやれっていう感じで見てますね。ということで今日なんですけど、今日は私なんか最近ぼーっと雑誌を見る時間も結構多くて、こういう本の雑誌を読んでるんですけど、結構買った当初に読みたい本にマーカーとか引いてたりしてたんですね。でそれを今見た時に、あ、まだ読んでないじゃんって思ったし、これいつになったら読むのかなっていうここに、あ、こんな本読みたかったんだっていうのを忘れてるんですよ。読書系のアプリだったら読書メーターとブクログを使ってるんですけど、ブクログはなんか読みたい本を追加したりしてたんですけど、なんか結構紙にノートっていうか手帳とかに書いて書くことが多くて、私は読みたい本リストを一冊のノートにもう書いちゃおうと思って、今日はそれをちょっと書きたいなと思って動画を回しています。今持ってるちょっと読書系本にまつわる雑誌を集めてきたので、この中からちょっとさっきから見てるんですけど、もう毎回見るたびに読みたい本が変わるんですよ。変わるというか増えてくんですねやっぱり今もこの1年間でいろんな本読んで、あ、この方読んだことないけど名前は聞いたことある作家さんだとか、
自分の中でそういう読書系本系に関わる知識もちょっと増えてきて、あこれも読んでみたい、あれも読んでみたいってすっごくなんか読みたい読みたい読みたいってなってますね。こういう雑誌に載ってるのって本当ちゃんと探さないとなんかない本だったりとか、大型書店行かないとなかったりとか、むしろもうない本とかも載ってたりするんですけど、ちょっと読みたい本を、ね、リストアップしていきたいなって思います。皆さんはこういう雑誌読みますかね。ハンドプレミアも好きなんですよね。あでもこのブルータスの特別編集とか買ってパラパラって読んで全然読めてないやつですね、これとか。今日なので最近はぼーっとする時間にこういう雑誌を眺めて楽しんでますね。本の雑誌って楽しいですよね。本当いろんな本あるんだなって思います。こういう本になんか特集されてるのって、私は一冊出すならこの一冊みたいなのをやっぱり出されてるから、それもすごく素敵だなと思って、なんか私も本当に早く出会いたいですね。本当に人生に必要な本、そのためにたくさんいろいろ興味あるものは読んでいこうと思ってるんですけど、軽く出してきた雑誌紹介しますね。大好きなアンドプレミアムなんですけど、なんかアンドプレミアムってこういう特別号、特別編集号と毎月出てる号があると思うんですけど、まあ、これは特別号で、なんかアンドプレミアムってライフスタイルとか趣味とかをすごく深めるテーマが特徴の雑誌なんですけど、この今回の特集は素敵な人になるための読書案内で、本当に読書の魅力がいろいろ詰まっている雑誌なんですよ。何回読んでも飽きないです。今パッて開いたら増田美里さんがいましたイラストなんですけど、繰り返し繰り返し読むことで、なんかその時目につかなかった作家さんとかも、あ知ってるってなって、またどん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 新しい発見になっていくんですよ。それが本当に楽しいです。このこれも似たような人で、あの人の読書案内っていう、こっちがまるちゃんでこっちがサザエさんで、めっちゃ可愛いんですよね。これは結構もう折り目バンバンつけてますね。私本に折り目つけても何とも思わないタイプなんで、もうどんどん自分のものにしていく感じで持ってますね。今開いたら綿谷りささんがいました。あとはこれはブルータス特別編集、世の中が変わる時に読む本、危険な読書2020、本屋好きの3冊分が1冊に、これは漫画とかも載ってるのかな。なんかちゃんと読んでないんですよね本当に。あ漫画載ってる、すごいカラフルで可愛いんですよ。これとかも2021年10月とか刊行されてるので、これとかも古いのかな、2022年とか。こういうのは大きい本屋さんだったらバックナンバー売ってたりとか、私は多分これ蔦屋書店とかで買いましたね。これはポパイの驚きと発見に満ちた読書の旅に出よう、僕らが今気になっている本、雑誌、書店のこと、本を巡る冒険、本の雑誌があったりとか。ポパイはこれなんかすごいおしゃれでしたね。海外チックでなんかおしゃれな感じでした。でブルータスの理想の本棚、いろんな方の本棚が載っていますね。もうすごい壁一面本棚みたいな感じとか、まさにこういう感じのすごい憧れます。あとはアンドプレミアムのこのミータイムも好きで、一人時間は
大切ということで、本当大切ですよね。私結構家で一人時間を過ごすことが多いので、これもよく読みますね。いろんな方の一人時間を大切にしている人に質問されていて、でも読むの楽しいです。これは本だけじゃなくて映画とかそういうのも載ってて楽しいです。それぞれ皆さん一人時間に何してるとか、私はもう読書とか、なんか手帳書いたりとか、文字書くのが好きなので書いてますね。ノートはこの MD ノートの文庫本サイズに書こうかなと思って出してきました。このサイズ可愛いんですよね、本当文庫本サイズで。わ、使うのは横線のやつがあったので、私結構方眼好きで方眼使ってるんですけど、今回は横線に書いていこうかなって思います。もうどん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 書いてって、コメントでもおすすめの本教えてくれる方がたくさんいるので、それもまとめて書いていきたいですね。今まで本当にいつもおすすめしてくれてありがとうございます。私を見て書き出してたんですけど、結構読みたい本いろいろやっぱりありますね。しかも普段なんだろう、やっぱりこういう
私に載ってるやつって普段読まないジャンルも載ってるので、なんかアートとかお金の本とかそういうのもちょっと気になりましたね。結構私ノートさっきも方眼が好きって言ったんですけど、今回こういう横線なんですね。ちょっと見えづらいと思うんですけど、横線なんですけど、この横線もなんかちょっと良かったです。書き始めてみたら、ちょっと書いたんですけど、こんな感じで4つに真ん中に線があるので4つに分けて書いてみたりして、ちょっと普段読まない系のやつは簡単な説明とかも一緒に書いてみました。読んだらこの四角をチェックしようかなって思ってます、でアートのなんか読む順番とかも線で引いてみたりとか、あとまだちょっと全然書いてないんですけど、皆さんからのおすすめの方も書きたくて、それはこういう風に簡単に書いていこうかなと思って、最近ちょっとコメントの上から書いていこうと思って今この3冊だけ書かせてもらいました。いつもおすすめありがとうございます。ということで今日は読みたい本のリストを少しだけ書いてみました。これはなんかちょこちょこ時間を作って書いていこうかなって思います。すごく書き出し、やっぱり書くの好きなのですごくなんだろう、無心で書けるので楽しかったです。やっぱりデジタルでアプリとかでやった方が楽だし見やすいのはもちろんなんですけど、こうやって書き出してみると自分が本当に読みたい本が分かるし、よりなんか読みたくなるのですごく良かったですね。やっぱ好きなことはちょっと手間をかけて楽しんでいきたいなって改めて思った時間でした。皆さんのおすすめ本も本当にいつも参考になっているので、もういつでもコメントにおすすめ本があれば教えていただけたら嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。